コルサ。大切なカバンが壊れた時、修理の見積もりって待たされて不便ですよね。業界初、弊社独自の修理専門 AI アシスタントがたった1分以内でお見積もりします。24時間365日。夜中でも休日でもあなたの都合に合わせて対応します。あなたの大切なカバンをもっと安心、もっと身近に修理へ。今すぐ公式 LINE から無料でお試しください。